This is Radio Thailand World Service, broadcasting from Bangkok and relayed over transmitters in Bandung, Udon Thani, northeastern Thailand. For listeners in Asia and the Pacific, the Middle East and Africa, Europe and America, it is now time for our broadcast in Japanese. こちらはラジオタイランドの日本語放送です。この放送はウドンタニ県バンドゥンのボイスオブアメリカの送信所を通じてお送りしています。こんばんは。こちらはラジオタイランド日本語放送です。ラジオを聴きの皆様、いかがお過ごしでしょうか。それでは本日お伝えしますニュースの項目です。スアナプーム国際空港では観光の回復に伴いサービスを改善しています。タイは2028年国際博覧会の開催地としてプーケットをアピールしています。 JD.com はタイとインドネシアでのサービスを終了します。タイと海南は貿易の拡大について議論しています。それではまず初めのニュースです。スアナプーム国際空港では観光の回復に伴いサービスを改善しています。運輸省はスアナプーム国際空港に対し、タイの観光業が回復しつつある中、外国人旅行者の入国をより円滑にするため、入国審査にかかっている時間の短縮や預かり荷物の受け取りの待ち時間などの問題に早急に対処するよう指示しました。スアナプーム国際空港はタイの主要な国際空港の一つで、先月の利用客数は430万人で、1日の平均数は138,287人。これは前の年と比べ 317% 増となっています。2023年1月のスアナプーム国際空港の運航便数は 25,690 便で、1日の平均数は829便でした。そのうち2000便、1日平均80便が中国からのフライトで、25万5000人、1日約1万1000人が中国からタイへ入国しています。到着客の急増により、空港では特に出入国審査の混雑や預け荷物の処理時間の長さが問題となっています。昨夜運輸大臣はこれらの問題はすでに解決されているものの、将来のさらなる入国者数の成長に備え、空港のキャパシティを確保するために改善を行う必要があると述べています。運輸省は空港を運営管理しているタイ空港社に対し、出入国の審査に60カ所のカウンターを増設するよう命じました。この増設により、パスポートコントロールでの処理能力は1時間あたり3000人に拡大する見込みです。預け荷物の受け取りでは、タイ空港社は請負業者2社に対し、より多くのフライトに対応するためスタッフの人数と設備を増やすよう指示しています。タイ空港社では空港がフライトと乗客の増加にも対応できるよう、3社目となる請負業者を選定する予定です。次のニュースです。タイは2028年国際博覧会の開催地としてプーケットをアピールしています。タイはプーケットで2028年国際博覧会を開催するため、フランスのパリで開催される予定の国際博覧会の開催で、責任を持つ組織、博覧会国際事務局の加盟国からの支持を募っています。タイは未来の暮らし、調和のある生活、繁栄の共有をテーマに、エキスポプーケット2028を開催する計画で、今年6月の博覧会国際事務局での最終投票での開催決定を目指しています。プーケットで国際博覧会が開催されれば、
東南アジアで初めてとなり、東南アジア地域全体に利益をもたらすものとして期待されています。プーケットで開催される予定の2028年国際博覧会は、人と環境を中心に添え、誰も取り残されない持続可能な未来の暮らしに向けた革新的なソリューションを参加国が提示できるプラットフォームとなります。現在2028年の国際博覧会開催には、プーケットの他にアメリカのミネソタ、セルビアのベオグラード、スペインのマラガ、アルゼンチンのサンカルロス・デバリローチェの4カ所が最終候補地として残っています。タイのプーケットが選ばれた場合、2024年から2027年までの4年間が準備期間となり、開催予定日は2028年3月20日から6月17日で、マイカオビーチ近くの141ライ約56エーカーの森林地帯が開催地となります。リゾートアイランドの経済、人々の生活、環境の活性化につながるイベントを開催する準備を整えています。次のニュースです。JD.com はタイとインドネシアでのサービスを終了します。中国のネットショッププラットフォーム JD.com はインドネシアとタイでの e コマースサービスを終了すると発表しました。中国の小売業とテクノロジー部門にとって痛手となった1年を経て、東南アジアから撤退することになったと説明しています。現地のウェブサイトによりますと、JD.com はタイで3月3日、インドネシアで3月末でサービスを終了します。タイとインドネシアともに2月15日に注文の受付を終了しています。JD.com の広報担当者は声明で、同社は今後もサプライチェーンのインフラを通じて、東南アジアを含む世界市場にサービスを提供していくと述べていますが、閉鎖の詳細な理由は明らかにしていません。JD.com は2015年にプロビデントキャピタルとの合弁事業としてインドネシアで JDID の名前で電子商取引を開始し、タイのプラットフォームはその2年後にタイ国内最大の小売業者セントラルグループと共に立ち上げました。しかし JD.com は大手ネットショップのアリババグループやラザダ、ショッピー、トコティディアなどと比べ、売上では苦戦を強いられていました。JD.com はヨーロッパでは小売ブランドオーチャマを展開していますが、昨年11月に海外でのユニットやその他のベンチャーを含む新規事業の第3四半期の総収入に占める割合はわずか 2% だったと発表しています。中国ではアリババなどの多くの同業他社と同様、JD.com 社も経済の減速や厳しいコロナ規制の影響と戦っており、コスト削減や従業員の解雇を実施しています。昨年、第3四半期の収益が 11.4% 増と同業他社よりも好調でしたが、最高経営責任者は、第2四半期は2014年に上場して以来、最も困難な時期だったと述べています。次のニュースです。タイと海南は貿易の拡大について議論しています。タイ政府は海外の自治体との間で、ミニ自由貿易協定を締結することで、交流事業や貿易を拡大する方針です。ジュリン副首相兼商務大臣によりますと、タイは昨年8月に中国の海南省とミニ自由貿易協定を取り交わしましたが、これによってタイから海南省への輸出が増加しています。タイはさらに今年3月と4月に、それぞれ中国の深セン市と雲南省との間でミニ自由貿易協定を締結する予定です。海南省との貿易額は、ミニ自由貿易協定が発効してわずか1年で2倍近くに増加しました。ジュリン商務大臣は海南省のシェン・ダンヤン副知事一行のタイ訪問を歓迎しました。ジュリン商務大臣とシェン副知事は輸出促進や2国間の貿易について意見を交換しました。タイ側は2021年8月に制定されたタイ・ハイナンミニ自由貿易協定の拡大を要請しました。ミニ自由貿易協定では、物品販売をめぐる交渉や、タイと
湖南地域の事業者を対象とした合同研修会などで成果を上げています。ミニ自由貿易協定を締結後の2022年の二国間貿易額は 91.9% 増の182億バーツとなりました。タイは海南に104億6500万バーツ相当の物品を輸出し、前の年と比べ 66.8% 増となりました。主な輸出品目はゴム、果物、化学製品、鉱物などとなっています。タイ側は製品の売買交渉の強化や交流の再開を提案しました。またタイは海南の免税店でのタイ製品の販売を促進するよう海南の代表団に要請しました。タイは海南のビジネスマンをタイの製品展示会などにも参加するよう招待する方針です。海南省の代表はタイのビジネスパーソンを第3回中国国際消費財博覧会ハイナンエキスポに招待しました。タイは4月に開催されるこのハイナンエキスポに少なくとも20社の企業の代表者を派遣する予定です。ハイナン省はタイの商務省にハイナンに貿易事務所を設置し、タイ製品の販売促進を行うよう要請しました。これはハイナン省が将来的に自由貿易港や経済特区になるというビジョンに沿った要望です。タイはこのほか、山梨県甲府市、インドのテランガーナ州、中国甘粛省、韓国の釜山、及び京畿道ともミニ自由貿易協定を取り交わしています。以上、ラジオタイランドの小島秀美でした。ごきげんよう。さよなら。Roma, what kind of town? Come and stop in China. Roma, what kind of town? Come and come in China. Roma, what kind of town? Ha, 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 Roma, you're not allowed. Roma, you're not allowed. Lolin, Lolin, Roma, you're not allowed. ラジオタイランドの日本語放送は毎日タイ時間の午後8時から。日本時間の午後10時から、そして GMT では13時から15分間放送しております。これで本日の放送は終了いたしました。That concludes our broadcast in Japanese. This program can be heard from 2000 to 2015 Bangkok time or 1300 to 1315 GMT.